飛行機をハイジャックされた時は次のことを肝に銘じてください。それは絶対にヒーローになろうと思わないこと。犯人に対し反抗的な態度を取ったり取り押さえようとすれば犯人を刺激し、他の乗客の命が危険にさらされます。黙って犯人の指示に従ってください。ハイジャック事件で事態が動くのは緊急着陸の時です。無事に着陸すれば警察や軍隊の突入を期待できます。もう一つ、飛行機にはスカイマーシャルと呼ばれる拳銃を持った私服警官が乗っていることがあります。9.11 以降、日本でも2004年からこの制度は導入されているので、これに期待するのも一つです。最後に、もし犯人の目的が自爆テロの場合、一刻の猶予もありません。乗客全員で犯人に飛びかかってください。